会税金を取るだけなんで、集まった税金を国会予算として使って残すんです。必ず残すんです。残った余剰金を自分で運用するんです。投資です。政府がファンドを作って世界中で投資する。日本でも投資したらしいです。それでどう見てるんですか？私は今宗教界やってますけど、その前金融業界で働いてました。イギリスにいた時の私の会社はこういう年金などの運用会社だったんです。そこで世界中の年金を運用してるという会社になりました。年金だとか政府の持っている基金、ファンド、これは政府の持っているファンドの職員ファンドって言うんですけど、これはサイズが大きいので、普通の企業とか個人のサイズがないので、サイズの大きいお金を運用するとリスクなんか取らなくても増えるんですよ。これがいい、サイズの大きいお金の、特徴なんですよ。シンガポールは国が運用してるので、やたら儲かるんですよ。その儲かったお金を、余剰金を運用して儲かったお金を、それを政府予算に組み込んでるので、政府予算の 15% は自分で作ったものですよ、政府。だから税金です。だから減税が出てる。日本だけなんですよ。日本はやたら資金から集めて、そのお金を無駄遣いしてばらまいて、もう年金なんか完全に天下りのためのを官僚の配属になった、そういうのに数億円使ってるわけですよ。数億円これ全部できますよ。そんなことを何十年もやらせてきて、結局は日本政府は貯めて運用するどころか借金漬けになっているんです。1200兆円の国債の債務が貯まりに貯まっています。今日本がやるのは、改めて政府の大きさを小さくして減量して、そして余剰金を貯めて運用して増やすことができる。シンガポールでやってみたら、日本でやったらもっと増えますよ。特にさっき文部科学省が言ったけど、文部科学省も金融所得上昇とかって言って、日本の歴史をねじ曲げて、この国は悪い国だってことをこの国の子供たちに教える、そういう環境必要ですか？文科省いらないです。これから現状を聞かせようよ。文科省なんていらない。経済産業省、昔は通産省って言って日本の産業政策を引っ張って、確かに日本の高度成長を進めた部分もあったりしましたけど、今日本の企業は中国で売ってばかりやってるんで、あんなこと必要って言われてるんですよ。それから一般的には金融庁とかあるけど、金融庁、日本の銀行が良くなるんだったらいいけど、全然良くならなくて、日本の銀行をなんか厳しめて、中小企業で本当に困ってお金が必要なところにお金を回さなきゃいけないのに、回すどころか回さないようにしてるのは金融庁ですよ。金融庁いる？大きな大会社は財務省か。財務省は1個あって、それ以外の金融庁2つを何でやってるんですか？今度20行政ですよ。こんなのばっかりですよ、日本の政府で。今度はなんかデジタル庁、子ども家庭庁、次から次へとなんとか庁って作って、そこにものすごい予算を乗っけてるんですよ。我々は、僕自身とは、政府を増やすんじゃなくて減らした方がいい。必要じゃない政府は、どんどん減量しようということを言ってるんですよ。政府を小さくして、そして政府が自分で運用して、私運用会社にいたんで、私に運用させたんですよ。私が運用したら増えます。皆さんの税金を減らすよ。私に流してくれればね、これで。とにかく今の政府を根本的に変えるのは我々国民です。
中とです。どうか皆さんの力で大阪では初めてのよろしくお願いします。じゃあこの後の3人会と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